組目はこちらの5人です。自己紹介お願いします。はい、リーダーの道重さゆみです。お願いします。はい、サブリーダーの福村瑞希です。よろしくお願いします。9期メンバーの笑いの王様生田理也です。よろしくお願いします。ハードル上げましたね。はい、サブリーダーの飯窪春菜です。よろしくお願いします。はい、10期メンバーの石田歩美です。よろしくお願いします。今回そして座布団の代わりにボールを配ってくれるのは小田くんです。小田くん、はい、小田でございます。よろしくお願いします。はい、先ほど同様私の出すお題に答えていただき、いいものにはボールを差し上げます。はい、いらんこと言ったら取り上げることもあるのでご注意ください。はい、先輩だからって容赦はいたしません。早速第1問いきたいと思います。はい、ガバチョビンという妖怪が現れました。はい、どんな妖怪ですか？絵で描いてみてください。また必殺技の説明もお願いします。何それ？ガバチョビン、ガバチョビンです。やっぱこのチームはリーダーとサブリーダーが3人もいますから。そうですよ、リーダーだから。これが得意じゃない？リーダーでもサブリーダーでもない私と生田さんのハードルは今下がったってことですか？そうだね。ありがとうございます。まあ、スベリーズなんでね、もともと生田さん、ガバチョビン普通のビンで必殺技は割れるっていう。はい、ありがとうございます。はい、みちげさん、いきます。いいよ。足がガバッチョビン。おー、ね、まあ、なんとなく私夏美さんで1個やったー。リーダーにちょっと甘いから。いや、はい、あゆみ、ちょっともうなんか考えてたのがかぶったんですけど、一見普通の瓶に見えて蓋を開けたらガバッて手が出てくる。じゃあ1個だけあげます。すごい、あゆみちゃんがいい。ね、早速1個取るのに。はい、あ、いつだ。本、ガバチョビン本のカバーで、必殺技はカバーが外れること。大丈夫。はい、じゃあ春菜。はい、ガバチョビン。結構いい妖怪。あ、じゃあ2個。イエーイ。クマさん。はい、ガバチョビン。ガバチョって業界用語でバミリ、あのガムテープでバミるっていう意味なんですけど。へー、そうですか。はい、で必殺技はもうやだで、これはモーニング娘。についてくれる妖怪で、モーニング娘。は倍値を間違える人が多いから、これでガバチョビンがつけてくれる。あの公開ダメだしちゃった。じゃあ今回はなしということで。待って皆さん頑張ってくださいよ。ガバチョビンですよ。ガバチョビンですよ。なんでそれは？これ必殺技は何ですか？ダメ出しです。いい加減にしろよみたいな。ちょっと待って。そうそうだ。一個。イエーイ。クマさん。これはこういうのガバチョビン。積もって行くことも困る。ダメだ、1個どうぞ。クマさん2個。それ何？はい、石田さん。似てるんだけど。カバンをガバッと開けたらビーン。じゃあ、やったー。はい、みちげさん。ガバチョビヒゲ。かわいい。かわいいですけど、今回はやだ。はい、いごさん。ガバチョビ。もうさっきから絵が似たような感じだから1個募集。なんで同じ系統とか通用しない。違うよ、これチョップチョップ必殺技。いやガバチョビ、ガバチョビ。いいから、早く次書いてさあ、あと1人で次の問題に。みちげさんが最後です。最後ですよ。じゃあ、ちょっと待って、自粛したい。ちょっと待って。ガバチョビビビビビ。はい、じゃあ2つ差し上げます。これやだ。じゃあもう続いて第2問目に行きたいと思います。もうやだ、熱すぎるこれ。
はい、この国に移住したいと思ったある国の法律、どんな法律？はい、そこで暮らすにあたってこんなって正しいなみたいな。はるな、はい、太陽に当たれ法。これは説明すると、みんなが太陽に当たればみんな黒くなるじゃないですか。はるな、何をするにも押し心地の良いボタンが必要。マイナーなんで却下で。はい、MCさん、平均年齢1500歳。おお、素敵ですね。1個やった、やった、やった。さん、似てるんですけど、どんだけでも生きてられる身を食べないといけない。身を食べない、微妙なんで却下で。石田さん、笑いという言葉がない国。さんが今大逆転しましたよ。多すぎる。はるな、挨拶をするときに、おはようございます、今日も可愛いですね、工藤さんということ。大丈夫です。いや、朝から私やっぱり恥ずかしいんですよ、言うの。なんで同期に厳しくない？そのアイシダさん、滑るという言葉がない国。似てる。2個募集。UFO キャッチャーがただ。おー、1個やった。